ジョンソン暮らしチャンネル。こんにちは、ジョンソン暮らしチャンネルです。今日はアウトドアで楽しめるパン作りにチャレンジしていきたいと思います。今回パン作りにチャレンジしていただくのが三好さんと一緒に、チャレンジしていきたいと思います。それでは行ってみます。すごいしっかり膨らんでますね。あっついおい。最高。最高。最高。美味しい。